談話室吉澤。ようこそ談話室吉澤へ。俳優吉澤亮さんの作品やお芝居、ご活躍について語っています。お相手はあんこが苦手な私桜餅、ピアノは友達のういろうさんときびだんごさんです。それでは本日も勝手な推し語りにどうぞお付き合いください。5月14日、今日は何の日？吉澤亮さんの日。パチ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 。過去のこの日にどんなご活躍があったかをピックアップしています。2015年藤原祭りのオンエア情報が吉澤さんスタッフさんよりもたらされまして、岩手放送とテレビ岩手ですね、吉澤さんが映るかどうかは不明ということながら、ぜひご覧くださいというお知らせでした。2016年クラップ発売。で、2018年アイプリモ公式さんより、式の日を迎えた二人という設定の超特大駅ポスター公開。めちゃくちゃすごい、キラッキラっす。2019年夏空38話、7週今が決断の時の火曜日で、昨日言った内容はこっちでした。間違っちゃった。昨日はみんなが心配してる中、終了まで残り1分を切ったところに、なっちゃいますかって天陽くんが柴田家に来るというところでした。で、雪の中でなっちゃんの決意を聞くっていうのがこっち、5月14日の放送です。すみません。の漫画映画をやりたいっていうなっちゃんの決意をですね、もう純度 100% の天陽くん、100の仮面の表情で受け止める素晴らしい回です。今日です。はい。2021年この日から映画東京リベンジャーズの最強スリーショットなどのバナーが劇場に掲示開始ということで、5月14日もいろいろありました。ご活躍でした。パチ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 。さて、次は本日の吉澤さん。2022年5月14日、私が今日一日で出会った吉澤さんをご報告します。まず、昨夜のニュースゼロ、檻の中から2本続けてですね、アイリスオーヤマ充電式スティッククリーナー、この隙間を変と、アイリスオーヤマカメラ付き冷蔵庫ストックアイ、見ないでくれ変です。あと、夜バゲットで、キングダム2、映画キングダム2の情報結構長めにやってまして、新しい予告動画丸にですね、美しい白衛星様もピックアップしてまして、と、あとは新キャストですね、リョフイと将軍くんとモーブとドンと出ていました。あと、どうなんでしょう、吉澤さんに会ったと言っていいかどうか、ミュージックステーションと、今日になってから王様のブランチでミスチルさんの生きろが出てました。と、今日5月14日はマーマレードの日ということで、公式スタッフさんも反応されていましたが、Amazon プライムビデオからママレードボーイ画像付きで、皆さんのお気に入りのシーンはっていう SNS 投稿がありました。と、映画東京リベンジャーズ、本日ワウワウ初放送ということで、なんか早速2回ぐらいやってました。祝、盛り上がっています。パチパチパチ。という感じで、今日も吉澤さんにたくさん出会えて幸せでした。パチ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 。ここからは、作品とお芝居についてです。仮面ライダーフォーゼ28話、青蘭再起でいいんでしょうか。星、嵐、再放送の際、起き上がるの起きるです。ここはですね、流星くんの心も大きく動くし、メテオも大きく動く重要、超重要回です。前回の振り返り、体育館で木島と対峙する鋭い表情、図書室で正体がバレてしまって愕然とする良きお芝居、そしてメテオになれず生身のままで鍵にやられるリュウちゃんなどなどなどで、立花さんに訴えます、俺からメテオを奪わないでくれなどなど、もう流星くんがこんなに必死な泣きそうな表情、割とねここまでスンとしてたり上からダークヒーローな感じだったので、こんなに必死で泣きそうな表情と声、むちゃくちゃ胸に刺さります。日朝ヒーロータイムだということを忘れそうな熱い演技で、もう冒頭から引き込まれまくりです。で、みんな鍵に魂を取られてるところ、こっそり戦いを見てる流星くんもむっちゃ可愛いし、魂リングを取られた時のうっていう目がむちゃくちゃいいし、魂を抜かれて倒れた流星くんの指が揃ってて綺麗、そして声がいい。で、
鍵キャンサー木島の声もトーンが高めで今日も本当に絶好調に軽妙に喋るのと、流星くんの低めのトーンがすごくコントラストも良くって、やっぱりこの二人のお芝居すごくいいなと、もっともっともっと番外編とかも出して見せてほしいっていうような楽しいやり取りになっています。オープニングは流星くんが入った通常版、スチャッと決めています。変身できないのにって思っちゃうね。で、流星くん部室でぐったり、目を閉じたまぶたのラインが最高。心配そうに見守ってる女子3人も絶対堪能してると思います。寝顔可愛すぎって思ってると思います。で、フラフラのくせにお前たちには関係ないって言って一人で陰に立ち向かおうとするところ、あの虚勢を張るセリフで、あの右口角がですね、吉沢さんの武器である右口角のキュッとしたシワのところがいい仕事をしております。源太郎に向けた視線もちょっとしか見えないんですけど、ひたっと強く当てているっていうのがわかります。なぜだろう、すごいといいです。で、はっと振り返ったところへ後ろから白い照明が、素敵素敵すぎる、ありがとうございます、グラビアかなっていうぐらいの素敵さ加減。そしてこんなになってるくせに甘いとか、ご心配なく自分のことは自分で守れますとか、くーって感じですよ。かっこよすぎです。もう言い方も目配りも、これね、これあの差別とかじゃなくて、顔と声が良くなかったらムカつくだけだからね。ご本人も脚本も演出も確信犯です。最高。そして去りゆく後ろ姿もクールかーっていうところで、もう大興奮ですけど、一応今日はここまで。明日はこの続き、次郎流星の容態急変というところからまた行きたいと思います。よろしければどうぞお付き合いください。それではまた。